西宮市出身芝丹蔵、兵庫県三木市出身西山丹蔵、奈良県奈良市出身高木丹蔵、兵庫県尼崎市出身橋口丹蔵、大阪府吹田市出身梶原市長、大阪府枚方市出身芝山市長、指揮官は大分県大分市出身日名子参議です。まずはじめにアクセルターンです。アクセルターンはアクセルコントロールにより方向を変える技術です。次はブレーキターンです。ブレーキターンは急な方向変換などに使用する技術です。次はプロペラです。プロペラは先ほどのブレーキターンより隊員同士の連携が必要となる技術です。次は体型変換です。体型変換は優れたバランス感覚が重要な技術です。次は渋滞クロスです。渋滞クロスは調整された速度とタイミング、状況判断能力が必要です。次はレムニスケートです。レムニスケートは低速で最小旋回半径で回る技術です。
次はランダム走行です。ランダム走行は統制された操縦と機動力を発揮する総合技術です。ウィリーとジャンプです。あれちゃん、すごい。どこかな、売上げです。すごかったな。返してほしい。以上をもちまして、オートバイドリルを終了いたします。